はい、皆さんこんにちは。本日も動画をご覧いただきありがとうございます。今回の動画はノースペースの最初に買うべきアウターを紹介していこうと思います。ノースペースのアウターって本当にたくさんありますよね。そんなたくさんのアウターの中で最初に何を買ったらいいのか迷っている人向けの動画になります。それでは早速見ていきましょう。まず最初に買うべきアウターはもうこれです。マウンテンライトジャケットになります。クライムライトジャケットと迷ったんですが、やっぱり私はマウンテンライトジャケットをおすすめします。簡単にマウンテンライトジャケットの機能というんですかねを紹介していこうと思います。まずフロントのジップなんですが、このようにねダブルジッパーになっています。上からも下からも開きますね。下だけを開けたい時のシチュエーションとして、まあ、トイレだったり、あとは空気の入れ替えですね、そちらの方でこのダブルジッパーが活躍すると思います。このジッパーですね、フロントのジッパーなんですが大きいんですよね、ジップが。なのでとても開閉しやすいです。あとは、このフラップですね、ボタン付きのフラップになっています。なのでフロントはジッパープラスこのボタン付きのフラップ、こちらの方で止めるようになっています。個人的に私はこのボタンあんまり使ったことないんですけどね。はい、次は袖口ですね。こちらベルクロがついているので、オーバーサイズを購入したり袖口が少し長いなという方はね、このベルクロで調整してもらえれば問題ないかと思います。一応画面上にはね出してあるんですけど、私165cm 63kg でこのマウンテンライトジャケットは M サイズを着用しています。はい、なんといってもこのマウンテンライトジャケットはゴアテックスになります。詳しくは概要欄にリンク貼っておきますのでご覧ください。次がね左右のポッケになります。左右のポッケはこのようにねジップ付きになっています。そしてフラップをするっていうタイプですね、こちらの方になっています。あとちょっと言い忘れましたね、フロントのジップなんですがちょっとお見せしますね。はい、このようにね止水ジップにはなっていません。さっきほどのポケットの方のチャックも止水ジップにはなっていませんのでね、そちらの方は注意が必要かと思います。雨の日は、まあ、フラップを閉めてボタンを押することをお勧めします。次はポケットの位置なんですが、ちょっとポケット手入れてみますね。はい、こんな感じでね高いんですよ。通常ってこのお腹のあたりというかこのぐらいじゃないですか。なんですがマウンテンライトジャケットね上の方にあります。登山などで使用するハーネスなどのね使用を考慮した形になっていますので、まあ、しょうがないかなと思っています。次はドローコードですね。あの裾のあたりこの辺についていますので、竹はこのドローコードで絞って竹が長かったり悪天候の時はこのドローコードを使用するといいと思います。はい、次は内側の、ポケットですね。こちらね見えますかね、この映像にあるようにこんな感じで、ね、あります。結構ポケットもまあまあ深いので、スマホだとかちょっとした財布はね入る形になっています。反対側にはねポケットありません。あとはドローコード、腰のあたりですね、こちらにもあります。この腰部分のドローコードを使って絞れば、まあ、ダボっとした感じが嫌な方はサイズ調節が効くのでこちらを利用するといいと思います。はい、最初に紹介したあの裾あたりのねあのドローコードこちらになります。はい、中の生地なんですが、ノースペースのロゴがついてるんですけど見えますかね。こんな感じでねちょっと光の加減に見えると思いますが、こういったさりげないところがノースペースの好きなところの一つなんですよね。ドローコードの位置なんですが、ちょっと後ろ向いてみますね。これでちょっとわかると思います。腰部分と裾あたりですね。はい、次ちょっと一回チャック閉めてみようと思います。あ、ちょっとごめんなさい、言い忘れました。これ大事なところですね。このマウンテンライトジャケットはメインのジップの内側ですね。こちら見えますかね。こちらがメインのジップで、こちらが連結用のジップになるんですけど、これで見えますかね。こんな感じでね、もう一個内側にメインのジップとは違うジップがあるんですよ。これはジップインジップといって、中にインナーを連結できるジップのことです。ノースペースではなくてもジップの規格さえあれば連結できるのでとてもいい機能です。そしてあとはロゴですね、刺繍なのがいいですね。胸と肩ですね、こちらにあります。このジップインジップについてですが、過去動画でね出していますので、そちらの方もよければご覧ください。概要欄に貼っておきます。このマウンテンライトジャケットをおすすめする理由は、やっぱりね秋口から春までね長く着れるっていったところを推しの一つにしています。決め手は価格なんですけど、あのクライムライトジャケットと本当に迷ってたんですが、あの値段差ですよ、2200円しかないので、やっぱりねそうなるとマウンテンライトジャケットの方がいいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。この動画が皆さんの参考になれば幸いです。チャンネル登録よろしくお願いします。また別の動画で会いましょう。バイバイ。